続けねえんだな。俺がこのうちは安心して眠れんだろう。なかなかよろしい。使う許可を取ったが、行ってみ。防火用水は常に清潔を保つように市民司令殿に立てられてるはずだ。立ち上げてます。本日の班内交番参ってろ。メガネを取れ。食事前に防火用水は買いました。変換は自分が消灯時に返納しました。するとだな、お前は5年次兵が消灯後に帰省したというか。カジ、お前は5年次兵に杖を着せたいのか。そうではありません。小原の怠慢でなかったと言ってるんです。テストは何だってやつは。小原の通りに不注意でありました。そうだよ、それを早く言えばいいんだよ。悪くありました。お前よくてたまるか。これから気をつけます。気をつけられれば遅すぎた。おわく、どういうんだ。はい、水を変えてきます。いい、お前は行かんでもいい。はい。カジ、貴様万内町等兵に反抗したな。うん、反抗はしません。相対とかで結構だ。そういう反抗の仕方を誰に教わった。うん、そこにいる新庄さんにか。陸や洋上で軍隊はどうなるぞ。大学を出たからって内部判断で決断するな。文句は一切言うか。案内所等へ水は返させるよ。任せてくれ。了解。後で報告に来い。はい。一体向こうの標的は見えるのか。見えます。見えて朝の精神がこもってるからだ。よく狙え。敵があそこにいると思え。おばなおっさん、お前に当ててくんなはれや。頼ませ。標準線を静かに合わせろ。中央火災だ。なぜ来たか。第一弾を合して静かに引け。ああ、あかん。いつになったら昼飯食わしてもらえるんやろ。いつまでしょうだ。仕方ないし。どうせ固まってだよ。え、仕方ないで済むことかよ。他の者は何をしてるか。ガキみたいな面をしたって飯は食わさんぞ。カジ、はい。お前はこっちへ来て小原に教えてやれ。はい、どれです。お前目をつむってあの標的に会ってみろ。目をつむってじゃないですか。居住さえしっかりできておれば、ど真ん中でなくても当たるはずだ。目標、電報の焦点、目打ち。おばら、火事の居住と引き金の落とし方を呼び解け。どうだ、おばら。
ことは理由にならんぞ。撃ってみろ。小原、気を沈めろ。引き金も引くんじゃないぞ。握りしめろ。じんわりと握りしめるんだ。静かに。特に60万の中に貴様のような奴が一人も。ほら、よく聞けよ。軍人は責任感というのは生命だ。お前が発見したたった一人の敵を潜んでたために全員が一発の手榴弾でやられたらどうするか。責任立ち位置、標的まで早く、カジ、お前もついていってやれ。たたきり、日野順位を呼んでこい。はい、柔軟に敬意しろー。ゴー、はい、申告いたします。山崎醸造兵役の名衛兵勤務異常なく回りました。よし、衛兵ごめんなさい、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 目のことはいいよ。自分のことをすればいいんだ。ご苦労さんでした。ご苦労さんでした。何かあらんもんはやるんだ。出てください。いいよ。よくやるな、達也。俺は引退より選択の方が嫌いだった。嫌いでも逃げるわけにいきませんからね。俺のような万年一等兵の氷炭ならずだと思って。カジは補充兵の最右翼だ。睨まれてることだけは忘れるなよ。分かってます。色のついた奴が最右翼だと。人の中には困るから、なんとかボロを出してくれることになる。俺とお前が話しても喜ばん奴が大勢いる。カジに投兵の挙動に何か不審な点はないか。何かそのような情報をお持ちですか。あるかと聞いているんだ。あ、目下のところありません。監視は怠っていないつもりでありません。橋谷軍曹はどうなっている。目下はカジに狙撃士教育を猛烈に施しております。射撃もいいのか。正確に見ております。何に関与なたはないか。ないようであります。新庄とはどうか。親密なようでありますが。ようばかりだぞ。わからんのか。二人とも憲兵隊から要注意のある人間だ。最近は気脈を通ずる暇はあるまいと思います。なぜか。新庄は両末衣装とか衛兵君に連続上下満させております。監視を怠るな。化けの皮なら砂がやる。良くなるもんなら精鋭になるかもしれん。盛りだくさんで嬉しいだろうな。うまく。はい。やめた。
人もね。せやけど、萩の上はいいおなごやな。うちの全て渚がつけつかんで。おい、おら。一気の気持ちが終わるが、少しは楽になるだろうな。もう少しだよ、苦しいのは。おい、もう嫌になる。おい、つまらんことでやけ起こすなよ。つまらんことかな。何か気になることに持ち帰ってきたのか。おふくろと女房の間が相変わらずうまくいってないんです。女房のやつ、うちを飛び出すなって言われた。うちを出たってお前を捨てるわけじゃないだろ。家事には分からないな。恵まれてるからな。女房がうちを出ると、俺のうちには63のおふくろ一人しか残らないんだ。あちらを立てればこちらが立たずか。両方立てれば身が立たずってやっちゃう。そんなに間違えるんだろ、抜きも。売れやがったな、ぼやぼやしてんからだよ。え？バカ野郎、これは俺じゃねえか。俺の銃をどうしてくれるんだよ。貴様の会で俺の犬大臣にしましょうかのかよ。おいやらもう殴ったってもっと無駄がしないんだ。許してやれよな。許せねえ。だって許すな。おう、余計なことしやがるな。てめえがわかったってことはな、みんなは知ってるんだぞ。知ってるからどうした。会社の好きなやつは一人もいないってことよ。殴ってくれ、気が済むまで殴ってくれ。これです。しろーやっ殴れ。分配開始、持ってくれ。いただきます。新庄一等兵は何か。いるぞ、一人だけ。新庄一等兵は諸令兵に身を引いて便所清掃並びに組取妊婦の監視をすること。ご苦労さんになります。誰の命令だ。中盤下士官曽我軍曹殿から。便所掃除の勤務割りはできているのか。文句が多いぞ新庄。三年兵になったらおかしくて便所掃除はやるってか。中盤下士に行ってくれ。日の順位でもいいぞ。便所掃除は俺一人でやる。初年兵は使わんとな。新庄、誰か連れてらっしゃいよ。一人じゃうんちの木工担げないわよ。初年兵、誰も一緒にいたのか。カチ、なぜじゃない。同じ赤踏んだぞ、お前たちは。久保、お前は来い。お前に命令される理由はないよ。やれやれ、どっちも負けてやれ。今に酒やるんだ。もう一人、そうするばかりが飲むじゃねえぞ。カニ一等兵、冷え切ってまいります。カニ一等兵、勉強所に行ってまいります。いいだろ、やるぞ、おっさん。俺はお前にわざとこういう仕事を押し付けやがるんだ。この間の不審判の時、コフェの寝顔がやってくれたんでびっくりしました。連続勤務ですからね。鍵は体力があるからいい。俺はもう顎が出そうだ。待ってやるんだ、奴ら。俺が伸びて自然と出されるのな。てめえ！宇宙以上ありません。ご苦労。電車の中で見つかるか。これが本当の臭い話であります。終盤かしかの。中隊の勤務割は隊長殿の許可を取ってありますか。そんなことは俺は知らん。日の順位殿に聞け。ではそうします。ついでにお尋ねしますが、勤務上は兵隊が拒否すればどういうことになりますか。無論勤務割が公平を欠いている場合であります。知りたければ陸軍警報を読め。あのこと聞いて大丈夫ですか。俺はシャバへ帰りたいとは思わないが、ここから逃げ出したくなったよ。どういうふうですか。さあ、どうやるか俺にもわからん。どこか知らないところへ行って振り出したらやってみたいという気は、誰も知らないところへ行ってだ。そんなところもありますね。ここを抜け出してもすぐに捕まってしまうとすれば、残る方法は一つだろう。国
境は近いんです。遠くはない。湖まで引きたいばかりだ。はまれば助からない。鍵ならどっちを取る。どこかに人間を解放する約束の地があるとしてそれと鍵がしょっちゅう思い出して奥さんがいるところと。女房と一緒にもう一度生き直す約束を私はしてきました。このままで帰れると信じているのか。わかりました。このままで帰りたいです。新庄小平殿は疲れてるから読まない方がいいと言いました。お聞いたか、初年兵が三年兵に接するんだとよ。新庄小平殿はお疲れ様か。おい新庄、お疲れのところ恐縮でありますが、吉田上等兵をお尋ねしてよくありますか。聞こえないらしいか。耳の方どうしようかのか。兵隊の喧嘩は寄せ前だぜ吉田上等兵。俺は警報を呼んでるんだ。蘇我軍曹の言いつけでね。勤務を断るにはどうしたら上官侮辱の罪にならないか研究してるんだよ。初期を片付けておけ。はい。宿泊するところないよ。どうしますか。あれさえすればいいんです。後のことは考えてまいりませんでした。上りの汽車は明日の午後だ。今夜は野宿しますか、それとも夜道歩いてきますか。合わせていただければ後を歩いてまいります。事務室行ってまいります。
ってらっしゃい。ちくしょう、国境まで歩きやがったら。二等兵にただいまより領庁転校人間まで社後の個室を並びに休養を許す。今日は野の内に行ってきた。後で肉をもらってくるな。君は休まったね。安心した。せっかく来てくれても何もしてあげられない。俺は二度こっち向いて。向いてるよ。心配しなくてもいいんだ。今はやってのけるよ。時間どのくらいもらえて。明日の朝まで。出てきた時短いな。そんな、いいのね。
生きていればいつかこうして会えるのね。私ね、きっと会える、そう思って出てきたのよ。あなたが出世してからもね、渡良軍曹のやつ用もないのに時々来るのよ。あなたの手紙を見せろって。嫌なやつ。あなたが脱走するとでも思ってるのかしら。俺が脱走したらどうする。どこへ。国境の向こうへ。俺と同じ班に新庄という一等兵がいる。3年勤めてまだ一等兵だ。兄さんが赤石村の持ち主で捕まったために恋人にも裏切られた。その人はね、国境の向こうにもっといい世界があるって言うんだ。もっといいって。それこそ人間を人間として扱ってくれる世界さ。あなたはそこへ一人で逃げていくつもりなの。あなた逃げやしないよ。私が言うんだよ。ギリーさん、あなたは一番優れた変態だって言ってたけど、やっぱり見られてるのね。行かないよ俺は。逃げやしない。やるとやるんだ。逃げないでね。帰ってきてね。集中、非常に皆さん答えに復元いたします。はい、すべてやめ。眠くない。きっともう何も言っておくことなかったね。あなたの口でなんか言えないわ。いつもはね、あれも話そう、これも忘れないで思ったことがいっぱいあったね。私もありがとう、会いに来てくれて。当たり前さ。おかげで素晴らしい夜だった。おかげでなんて今何もしてあげられないの。一子、こんな惨めて美しい夜が二度と来ないようにな。もしかして戦地に行くのね。どうして。そんな気がしてならない。だからこうして会えたのかもしれないわ。いや、ちょっと帰ってきてね。うん、きっとよ。みちこ、俺のわがままを一つだけ許してくれるか。言って。でも私、あなたのためにここに来たのよ。寒くてすまないけどね、裸になってあの窓のとこへ立ってくれないか。見ておきたいんだ、君の体。この目に焼き付けておきたいんだ。
すぐに練習に出てくる。気をつけるのか。もう分かる。来てくれてありがとう。軍人の遺書というものは、出陣の覚悟を家人に伝え、軍人の家族としての認識を明確なしのもの。出陣の覚悟とはどういうものか、言ってみろ。はい。生命を国家に捧げることを本懐とすることであります。口だけは一人前に立つんだな。本懐とする男は何を書いた。気が狂いそうになります。心配でな。死んでも死にきれない。恐ろしいのです。そうだな。お気に入り。お前みたいな兵隊を俺は10年この方見たことはない。悪くありました。そんな部隊を隊長なら要求してるんじゃない。お前のようなめめしさが軍隊を毒する度合いはせっかちそうよりも危険なものがある。赤い奴でも戦闘となれば勇敢に戦うな。お前のような奴は戦わざるうちに降伏する奴だ。日野順位、この兵隊にかなり手紙を書かせろ。覚悟のもとはおのずから現れる。富江、お前の考え方は全然間違っている。夫の留守中に妻が仕事に尽くすのは日本の女の義務ではないか。お前の泣き言が私のご奉公をどれだけ妨げているか考えてみなさい。私は忙しい。お前と母上との不和のために私は戦友から遅れを取ってばかりいる。私の希望はお前が母上に尽くしてくれることだが、お前の気持ちがどうしてもそうならないなら、去りなさい。優しくよ。ほら、
が10キロ軽くなったはずだ。歩けないってことはある。先に行ってくれよ。俺のためにお前まで落語させたら申し訳ない。ブドウの皆さん歩け。ほら今ここで落語してみろ。今までの苦労が全部水の泡だ。ほらこれが最後だ。一度くらい骨のあるとこ見せてみろ。ちょいと、そこのイラセラ兄さんから。その調子だよ。手招きせんか手招き。ちょいと兄さん、上がってらっしゃいよ。誰かこいつ帰るぞ、なんか。乗れないわね、その人には。えい、お客さんだよ。ほら、どんどんやらんか。ちょいと兄さん、寄ってらっしゃいよ。寄ってやろうか。久しぶりに戦果をつけるか。こいつは俺が勝ってもいいんだな。マイカーリーガーこの助けなやろう。歩兵はなおばだ。よく聞けよ。女郎みたいに熊の子は帰れるのだ。歩いて帰るなよ。歩いて俺たちが少年兵自分にはこんなもんじゃなかったぞ。ありがとうございます。社外で見回りに行ったと言ってくるよ。勝手にしろ。
どうせ死ぬんだ。いつか。少しは反省したか。気をつけな。お前たちの精神は腐っておる。女の腐ったような奴ばかりだ。自殺をするような奴が出たということは、そいつだけが悪いんではない。お前たち全部の少年が腐っておる証拠だ。俺がそんな教育をしたことか。やるのもいい。俺の訓練が不適切だったと思うなら言ってみろ。よし、OK。屍兵衛も立てへんのか。死んでしもたんや。せめて人間らしゅ。お前のやつ、死んでまで立てやがった。ああ、もう一度行けない。死んでまで立てやがった。どうしたんだ、えらい勢いだ。援護してくれました、これと。どうした方がいい。自殺でみんな気が立ってる。やるなら現場の方がまだよかった。じゃあなぜ昨日私を止めました。この場でお前が出てみろ。勝ち目があったかね。小平殿巻き取りにします。とにかくやってみます。判事長、女子大統領の処罰を要求します。要求だと。兵隊が勝ち方に向かっている言葉か。判事長殿は昨日、女子大統領が小原に党兵に加えた私的制裁をご承知であります。俺は知らん。兵隊官ではたとえ女党兵であった、指摘制裁を命令の形で二等兵に強制することは許されております。昨日の石田女等兵のやり口は。待て、密告は言うのすることだ。密告ではありません。処罰の要求であります。バラの自殺は国立違反だ。理由がどうであれ弁護の余地はない。女子大女等兵の行為は軍紀禁止でありますけど、抵抗する方法を持たない二等兵情報を学ばさせるということに。待て、吉田にどのような行為があったにしろ、それを小原の自殺の原因にするのはお前の独断につき原因の全てだと言っております。けれども最後的な誰一つ力を勝ち。よく聞けよ。別にたまねをするとお前は一生浮かばないことになるんだ。自分のことは考えております。どうする気だ。お願いしても正しい処置が取らないとする。先を言え。苦烈なことですが仕方ありません。単独行動に訴える以外に方法はないようであります。面倒を起こす気だな。人が厳罰だ。映像に入ってあるか。一人では入りません。班長と吉田女等兵に行ってください。火事に気をつけろと言ってください。それでは私がおばらを殺したことになるのでございますが。そうでなかったとは申しません。
の手紙を出しさしなければ。残酷なようですが、そうです。私も同様です。私は検閲工軍の途中で小原を落語させました。小原を助けて歩いた私自身も落語するからです。もし私が一緒に落語してやったら。一緒に落語してやるなどという不届きなことは軍隊ではありえんのだよ。落語しますと、あの、どうなるのでございますか。順位殿にお尋ね願います。落語者は兵隊のクズだ、自衛隊の恥だ。小原の自殺は恥の上塗りをしたのでございますね。そう考えてほしいですな。落語しますと何か特別な扱いを受けるのでございますか。そのようなことはありません。ただ弱兵として進級が遅れるだけです。信じられないのでございます。あんなに優柔不断だった人が自殺しますには何かよほどのことが。お聞かせ願えないでしょうか。銃が乱れてるからだよ。堅実な家庭でなければ堅実な兵隊が出てこない。詮索なさらない方がいいでしょう。こう考えください。小原のアルル君はあなたとお母さんであらかじめここ人違いになった。残りのアルル君は見捨てた私が殺したのです。あと残り全部。おい、お前帰れ。火事に通して帰ります。お前は支援を含んで上等兵に復讐を起訴しているというな。本当か。撃たれろ。火事はまだ軍事違反をやっておりません。吉田上等兵はすでにやりました。未遂を先に尋問されるのは不公平であります。貴様、向かって何で撃った。まあ、言わせてみろ。いえ、吉田上等兵は断固して指導してきた小原に極悪な指摘制裁を加えて自殺に追い込みました。これが忘れられない理由をお尋ねしたからです。お前は公務員力高だったな。そうであります。当日どういう扱いを受けた。当日は優遇されました。吉田が何かしたか。何もしませんでした。お前が落語したらしたと思うか。そう思います。お前の言う指摘制裁を受けたのは小原だけか。三人ともであります。全部吉田がやったか。全部別々であります。三人とも自殺したか。違います。小原だけだな。そうであります。ではお前が吉田だけを糾弾する理由は何か。小原は自殺したからであります。何でありましたら三人に対する加害者を全部糾弾してもよいのであります。やめ。吉田に支援を抱き隊の秩序を膨らんでする魂胆はおのずから暴露しておる。小原の自殺者のその口実に過ぎぬのだ。お前は入弱者の自殺を小年次兵の責任に帰して軍隊の命脈を根本から暴読しておるのだ。自分は吉田上等兵を見据えてるわけではありません。内部生活の不条理がたまたま吉田上等兵に最終的な形で現れたから吉田上等兵の処罰を要求したのであります。小原の自殺の原因は家庭の事情ではありません。では何だというのか。お前はなかなかのお弁だ。言えんことあるまい。何だというのか答えろ。原因は軍隊であります。貴様はおとなしくしとれば上等兵候補になるのに。明日に。はっ。土砂っぽの北の下に。うわっ。立て。明日に。はっ。はい。改めて言うが首相は禁ずるぞ。お母様直ちに公明の罪に問う。よし、帰れ。火事に通れ、帰ります。なかなか度胸のある男だな。ああいうのが働く兵隊だ。日野陣、進級選考の時にあれを漏らすと並ぶぞ。あれもではありますか。そうだ。現役の上というわけにもいくまいが、右翼で進級させろ。星の数が増えれば気持ちも変わる。人間もバネみたいなもんだな。押さえつけると跳ね返りも大きい。ああいう反骨のある奴はあまり追い詰めてはならんのだ。歩兵並みの金見つけろ。どうせ中隊は近日中に国境を得てるからな。Thank you.
そうなことだ。しかしいいですよ、私はもうだいぶ答えてきた。こう熱くちゃな、気をつけろよ。参らせよったってそうはいきません。吉田のやつどうしたんですか。歓喜を起こすなよ。ちょっとしたことに引っ掛けられてすぐに陸軍刑務所行きだ。国境だな、ここは。本当の知恵です。越境したらどうするんですか。向こう様次第さ。あっちへ行けば人間の自由が得られると無条件に信じられます。無条件じゃない、企画の問題だよ。関東軍を逃げ出した男を何に使います。道具ですよ。大きな約束の小さな道具ですよ。民族平等の原則を疑うのかい。小平殿ほど無邪気に信じないわけです。日本人は何をしました。侵略国から逃げ出したからってそれが思想潔白の証明なんかなりゃしない。脱走兵でしかない。何を言いたいんだ。向こうの畑に綺麗な花が咲いてるからってこっちを捨ててっていいもんか。自分にはそれができないんです。俺だ、ヒムジーだ。聞こえるか。今日中に火事を渋滞開始。明日から始まる部隊対抗の射撃試合に火事を出すことに決まった。分かったか。何、うん、うん、よし了解。脱走する計画があるとは言いませんが、その危険がないとは言いません。昨夜も新庄と火事は何事か密かに話し合っていたそうであります。渋滞の失態は小原の一件でもたくさん。機械を見て新庄を専属要員に出せ。そうだな。だいぶありますよ。いや、近い。ちょっと待って、手を出すのか。来い。何も見えませんね。何も見えんか。もっと向こうだったかもしれませんね。
신군에게도 기꺼우시니까 1,2,3,4도 천다인가 가지가 오바라가 이것도 저도 5명이었어요 吉田 上等兵だ。 待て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 
1時間おきにカンフルを打ったんですよ。もう一人の人、お気の毒に手遅れだった。流行性出血熱ね。あなた、盛んに守ってきてたわ。新庄とか、みちことか。恋人？それとも奥さん？どうです？死のました。 彼が来てくれました。そんなことは気にしなくていいんです。ゆっくりお休みなさい。死んだよな。はい、そうです。死んだよな。はい、死んだよな。 おい、衛生長。お前はまだ患者の扱い方になっとらんのか。貴様、何兵だ？三年兵の一等兵だ。三年兵で兵長は優秀なんだろうな。あんまり残せんね。何だと？手の玉もらってない人と勘違いするなんて、どこが悪い。罰するなら規則通りにやれ。俺だって患者だからな。夜中にわめき散らされたんでたまらん。単に一等兵だな。 その覚悟忘れなよ。無理すんなよ。 実の出てでも時期が来れば、どっぷりされて審議に出されるんだ。慌てると馬が見るぞ。患者も刺激ですか。しょねえか。はあ。まあ、ここにかける。何をしてました、小平殿は。小平殿は様子よ。俺は船舶だったよ。腕のいいな。熟練工なら、小心免除じゃありませんか。軍隊で戦うといた方が安全なやつも少しはいいさ。そうですか。 そこの兵隊、突破に使わなかった。患者は軍医殿か、府長の許可がないかぎり勝手なことは許せんな。歩く練習をしてたんです、看護師さん。不調だ。失礼しました、不調殿。ここの練習を引き継いでおります。何をおかしいか。南神病院は遊び場ではない。何をおかしいか。 ルーズベルトはそこに飛んで、二人
ツァーレンと会談してるぞ。ドイツが潰れれば残るのは日本だけですからね。いよいよ先が見えてきたな。ただソ連が参戦するとすれば、恥じっておけ。単位と限界付近が決まりました。いつですか。明日です。そうにとれ悪い知らせね。現代復帰か。明日のことは誰にもわからないですね。あなたの現代は動員になりました。え、あなたは宿なし、当分ここにいて私益になるでしょう。そうですか。いいことより嫌なことの方が多いの。ここで話したいともいっぱいあった。またどっかで会おう。会いたい奴に会えるのさ。昔僕はある男から人間の隣には必ず人間がいるもんだと言われたことがある。それをあんたが実証してくれた。買いかぶるなよ。しかしその言葉はもっとも。お願いします。あ、奥さんにお手紙。ええ、何も書きません。本当のことは検閲があるから。いや、それだけじゃなくて、何を書いてもみんな中途半端な嘘になってしまうんです。寂しくてたまらないことをさせてもらいたいくせに心配させたくないと思うんです。しかも軍隊はやりきれない。早く帰りたいと思い詰めてるのに、できるだけ長くここにはいたいと思うんですから。ここがそんなにいいかしら。ええ、前線にはなかったものがありますからね。どんなものがありますの。例えばあなたと話し合ったりすること。さてと、離れてください。後に渡ってきますから。いいんですか、ここにいても。いけないでしょう。徳永家の御台に武将を離れる理由を言いなさい。この菱田は何事です。白昼しかも金融機関中に密会するとは。密会。お言葉でありますが、不調の菱田でありますが、徳永夫婦は自分からお願いして手伝っていただいたんであります。私益の患者は看護師を使う権利はどこにある。それを犯すが密会と捉えても申し訳はできない。不調殿、私が勝手にここへ来たんです。文句はいらない。早く出て。兵隊の身分に関しては部長には権限がないから、このことは部長部員殿に報告する。政治ではお別れしなければならないですもん。またお目にかかれるかしら、どこかで。僕はめぐらめっぽに信じます。会いたい人に会えるんだと。
球陣地でずらーっと丸太の大砲じゃ、まるでお前かかり戦法じゃないかな。鎖だよ。5年も俺たちに砲を扱ってみながらだな。いざって時にあんな豆でごまかして俺たち何をさせるってんだ。はぁ、ちょっくらいって山田お父さんに聞いてみるか。けーい。この班に貸しという一等兵はおらんか。はい、おります。しばらくだった中橋、生きとったか。休め。俺は影山少尉だ。今朝この中隊に配属になった。お前たちの訓練に当たることになる。近いうちに初年兵が来る。その教育をお前に手伝ってもらいたいんだ。どういうふうに？今度来るやつは20歳から44歳までの現役と第二国民兵がほぼ半々だ。15年余りのやつに野球を入れるとどういうことになるかわからん。怪我人続出だ。どうでもないさ、初年兵教育は。だからお前に助手を頼みたいんだよ。よしてくれ。出場関係は廃業したと言ったはずだ。俺は隊長に小中班の教育助手は火事にやらせると報告したよ。お前をいずれ上等兵にする。上等兵の餌を出せば俺が仕留めると思ったのか。そうはお前、お前の助手になれば初年兵が泣かずに済むと思ってな。これだけ言いやいいだろう。引き受けるとすれば交換条件は何だ。内務班の編成を根本的に変えてほしい。古年次兵を初年兵と話して別の班にするということは教官殿も賛成なんだな。そうであります。班長殿が賛成ならば隊長殿の了解は得られると言ってます。お前が絞られるのが辛いからそう言うんだろう。それもあります。しかし全部ではありません。今度来る第二国民兵には40歳ぐらいの代理そうです。2ヶ月ぐらいの教育期間に内務班であんまり厳しくやられるととても教育など頭に入らないと思います。自分が初年兵の時の経験でも自殺が一人ありました。そういう不心得者が出ないようにするのは我々お前の任務じゃないか。鍛えるだけで人間に強くなると思いました。自分は演習では厳しくしてやります。しかし内務班では優しくしてやりたいと思います。2年兵の前は何をしとるか。兵隊というものはな、最初から締め上げて軍隊とはこういうとこだと徹底的に染み込ませなきゃダメなんだよ。おい、海上等兵、お前助手になるんだってな。そうであります。何を教えるんだ。習ったことを教えるだけで。何を習った。おめえはよ、助手をやらされるくらいだからな、いろんなことを知ってたろうが、これだけは一つご存じねえらしいな。おい、まずい、教えてやれ。あの仕事よ、麻酔は一等兵でありますから、火事上等兵に教えてやるなんてことはできません。てめえ上等兵になってからって、てめえ出せよ。てめえバッグを何本食った。自分でみんな無視してる。おじい、上等だ。カブさんよ、お前は歩兵配向きの上等兵だ。麻酔の瓶たどったっていいんだぜ。アジ、俺たちの初年兵の教育ができんそうだな。俺たち追い出して親昔になるってるか。助手になるからには自分の初年兵を誰にも直らせない、そういうお覚悟でいらっしゃるそうだな。そういう覚悟ができたらこういう覚悟できるだろう。口開けろよ。もっと開けろ。
線はしてねえからな。よく聞こえるだろ。キジも泣かなきゃ撃たれねえんだよ。もう泣かねえさ。おかわいそうに。歩兵を舐めるとな、こういうことになるぞ。貴様の可愛い不明兵が来たら、いいか、直入や装填は友達にして、このことを予防しとけ。戦闘になったら何を頼りにする。直入や装填じゃない、歩兵だ。こうやって貴様を可愛がってやる歩兵だよ。覚えてかない。おい、ちょいだ。何事だ。手を取れ。取れ。俺は見なかったことにする。ただし、今回限りだ。4年兵、5年兵といえども、この辺に立つぞ。負けるよ。整備は終わったか。終わりました。この辺はブーブー騒いだろう。しかし、スリッパ一足食って目的を出したな。俺は俺と一緒に死んでくれるような兵隊を作りたいと思うよ。小銃班何名であるんですか。40名だ。軽機20、敵弾頭20。どうだ、みんな疲れたろ。国境はあと1つ近いんでありますか。次近いよ。本当の最前線ですね。これで親父に自慢ができます。お前の親父は軍人です。少佐であります。子供のことでも気になるか。自分一人ではありません。大丈夫であります。ちょっと言うと、ちょっと言うと、写真を持っていてもいいんですか。ですからよくないぞ。何の写真だ。女であります。構わんさ、写真は大抵男の子か女の子だ。それより見る。違うんです。こっちのは女の裸の写真なんです。お守りの代理人か。みたいなもんです。内部検査が通らんぞ。捨てたくなければ本当に中の乗り込んどけ。はい。言っとくな。俺以外の歩兵には軍隊言葉を使え。あるんです。毎日うっかりそんな地方語を使うと目のくらみのなびいたくるぞ。わかったな。はい、はい。言ってもなかなか実行せんからな。今気をつけます。返していただけませんか。返していただけませんね。預かっとく。後で取り込め。一人で外れていたんです。ここまた小兵の入ったらおどおどするな。殴られるのは覚悟でいけ。もらってこい。そのぐらいのことは自分でするんだ。
ありますか。どうすればいいか。小野寺平次殿、どうすればいいんでありますか。水事行ってもらい直してきたらどう。お待ちしてますよ、いつまでも。承知しました。おかずを全部バッグに戻せ。戻した後に小年次兵の範囲に持ってけ。俺たちは飯だ、食う。飯の前に昔だと思え。こら会場というからそう座ったか。そうではないんであります。返事が間違えたのであります。店員と結合して返事を定義するのを間違えたのか。何をしたんだ返事。うん、女子とでも言ってたな。ファジー、貴様は返事を定義をどうしろ。返事が悪かったんであります。さあ本当に小田ファジー、特別にどうやるとはおっしゃいませんでした。何、返事が長います。返事が悪いんであります。お前黙ってる。赤星上等兵ども、よく教育しますから許してやってください。よかろう。俺の目の前で教育をしなさい。こいつを守れ。貴様、初年兵を殴らんそうだな。殴りません。虫出ようか。こうやるんだよ。勝ち上等兵とも、自分を殴ってください。お前のことはもう済んだんだ。行け。貴様、俺がやられたから言うんじゃないんだ。署名兵に指摘制裁を加えないというはっきりとした指示を出してもらいたいな。後方の駐屯地なら俺もお前の意見を入れるが、ここではできん。歩兵はくだらん奴らだが、独自に行動する能力を持っている。あいつらが俺の掌握から離れたら戦闘はどういうことになる。俺は署名兵を掌握して君の指揮下に入る。戦闘に関する限り俺は火事を小兵どもの半分ほども信用せんのだ。第一観光上がりの処理の命令が不適された5年兵にどれだけの危機になる。わかりました、処理の。待てよ。三塚さんからもらったよ。お前のいることを知らせてやったんだ。俺がいるならお前も多少の自由は聞くだろうに、あまり手紙をくれないとこぼしてる。自由が聞くか。読まないか。言ってくれ、簡単に。俺と一緒ならのんびりしてるらしいから安心したと。この土壇場に来てた。あの人をくれぐれもお願いしますと書いてある。自重しろよ、ファジー。あれの手紙をお前の立場に利用するな。バカ。お前は俺のクズみたいな命でも無意味に落とさせまいて乗ってるんだ。ここだけは切り抜けてほしい。ここだけはとな。二度も三度も書いてある。悪かった。君は証拠だから書けるだろう。返事をやってくれるならこう書いてやってくれ。火事は死なない。どんな目にあっても生き延びていくやつ。そう言ってやってくれ。励ましょう。沖縄の押した本土は250万の本土防衛軍は万を持して旅行を頼む時期はもう過ぎたというんだ。何やすん。調査なくして本土決戦の方策を立ってるんじゃない。誰しもはそう思いたいさ。どうにかしてくれるだろうという国民の期待のもとに現地軍は次々と玉砕している。それがありのままの姿だ。命にしたいというのか。味方によってはな。貴様、まあ、落ち着け。純国の指揮取りは兵隊の前だけでたくさんだ。大変損をする奴が総列区間に戦うとは限らんのだよ。影山勝利。はい。勝利は少し考え違いをしてませんか。日本の国力は勝利が考えるほど薄弱なものではない。北は龍山から南は甲州、東は牧にたら、西はインド、コヒマ、インパールまで数千公共の広大な戦線を展開した日本の国力というものは勝利の悲観論で測ることはできないものがある。なるほど、戦線は縮小した。今や沖縄祭を失って本土決戦の段階に来ておる。おるがだな。これは戦略的な予定の行動なんだ。その証拠には見ていたまえ。
敵は決して大勢とは本土に近づかない。敵の警官船は伸びる。友軍はうちに充実する。陸軍の主力は日本内地に健在なんだ。太平洋の犠牲はそう言っては申し訳ないが、ほんの九牛の一毛に過ぎるのだ。分からんか。え、分かりました。何が分かったというんだ。俺がここで死ぬに違いないということだ。野中将尉、お前もだ。どうなるんだろうな、俺たら。もし日本が負けたら日本人は。なぜ負けたんだ、負けるもんか。そんなこと考えただけでも国民だろ。非国民って何だ。誰だって自分の生活のことを考えるのは当たり前じゃないか。沖縄を捨てたって尻尾巻かるやつは国民って言うんだ。お前らみんな真剣じゃない。上等兵殿が前から天才なんだ。俺は大体火事上等兵殿が。俺がどうしたって。俺の顔見たら言えんのか。上等兵殿は沖縄のことで我々に何も言ってくれませんでした。我々は精神的に強い刺激が必要なんだ。今秘書の信念を叩き込んでほしいんです。お前は秘書の信念が飯よりも好きな男だったな。正直言うとな、俺は秘書の信念よりも両方の方がずっと好きなの。お前に言わせるとめめしいことだ。このめめしい上等兵はなんてかだ。おそらく戦闘下にはお前の唯一の頼りになるんだ。敬礼せんか。待て、なんだその敬礼は。班長の決意は自分の責任であります。自分だけやらせてください。黙ってやれ。班長だろ、ご苦労さんです。お、お前すまんがちょっと見ててくれんか。班長、他の者許してください。黙ってやるんだよ、黙って。班長！班長！ナルト、黙ってくれ。俺も一緒にやってるんだ。広中班長はやめろと言うまで誰から言われてもやめる。隊長殿や教官殿が言ったら、いや。すいませんだ。大丈夫、大丈夫。返事か。すいません、ちょっと行くと。俺たちが社名兵の頃にはな、こいつを一時間もやらせたんだ。時間も。集団集合の時計、集合、退避、集合になります。かまって、一礼、手の口を入れ。
ご心配をかけましたが、3日間で助かりました。みんな待ってるぞ。何が帰ってきたぞ。その辺をよう教育してやるな。兵長殿は衛兵勤務でお疲れになってんだよ。その辺は何をやったんだよ。自分がいなかったもんでありますから。言い訳だよ。おめえ教育のスマートスロン上等へ下がって威張ってやったらいいな。おれちょいちょい、おれおれそう思えたければそう思え。
中隊の側も取り除いたつもりだろうが、一ヶ月もすれば帰ってくる。もっと大きな船になったな。なるまいな。俺は作業も終わったら、お前を特殊教育に出そうと思ってる。極道息子だからな。谷様の飯を食わせて苦労させよったわけか。何万だよ。みつこさんの資格かもしれない。交代するチャンスがあったら、国境付近でうろうろすることはない。そうだろ。未解決の問題が残っている。君と俺との間に。君は解決を避けたし、俺は焦りすぎたという違いの間に、どっちも何もできなかった点では同じだな。お前は闘争の場としては最も可能性の少ない軍隊を選んだ。利口馬鹿だよ。意地を張るより安全を図ることだ。その利口馬鹿は頼みが、母親は子供を半分残している。やっぱり気がかりになる。生地を奪えない方が君は年次兵を承知しやすいだ。後にしていく。苦労したような奴だ。その半分ほどの財布に気を使ってみろ。
命令により直ちに帰依、移動準備、新陣地に展開して強力なる抵抗線を構築、対抗する敵軍を擁撃、出撃せとする。専任職はどこにいるか。さてどこかな。お、お前人か。ウワラちゃんと最後の別れでチンチンカムカムじゃないんですか。それじゃこそお前様が兵器引き取りの命令を出してくれ。せっかくですが自分には命令を出す権限は持ちません。司令部からの命令がなきゃダメだろ。電話を貸せ。司令部に俺から話す。電話はそこです。どうしたんだろう。爆撃でね、すっ飛んじゃったんですよ。はいはいはい、本当だろ。集合行ってもっと紙芯を持たせて水着にしましょうか。おお、いい知恵が回るぞ。動くな。動くな。貴様を叩き切る。長官の責任において銃を奪うぞ。不可能な作業を中途半端にやるより
山間の攻撃進路を戦車砲で分断し、陣地の補強を図る方がはるかに得策であります。注意が作戦参謀であった場合はそういう計画を立てればいい。機関の配属は羽後陣地だったな。お気の毒だな。機関の指示範囲は作戦の対極的見地から見て多大の出血が要請されるやもしれん。召喚のことはどうでもよろしい。問題は作業の計算です。できないものはできないんだ。命令であっても。同意注意。作業開始だ。やります。しかし作業未了の部分が残ることを参謀殿は許可されたい。その部分が作戦の致命的欠陥となるとしても敵は責任を負いませんぞ。日本が勝つか負けるかという時に自分のうちはどうのこうの、国が滅びはとてもそうないじゃないか。勝手を持ったことはないからそういうんだよ。国が滅んだって兵士が生きてりゃ女は生きがいがあるんだし、両親が生きてりゃ子供は育つんだよ。女房や子供は心配なんじゃない。自分の命は欲しいんだ。もう寄せてらだ。お前は誰とでも口論するんだ。重大な時に個人的なことばかり考えてるやつがいるから。お前命は欲しくないか。惜しくありません。そうか、これは惜しいよ。そういうだろうと思ってましたよ。もう戦闘だから言いたいことを言っても構いませんか。構わん、言ってみる。上等兵殿は手柄が少佐の子供だから嫌いでしょう。それは仕方ありませんが、育児のないやつ、軍人らしくないやつばかりかばってきたのはこの戦争に批判的だからではないんですか。寺田、構わん、言わしとけ。いかにも俺は批判的だよ。兵隊になりたくないために魂を売った男だ。しかしな、お前の親父がお前にしたような教育だけは肯定できんのか。それはこの戦争を全然否定するという意味ですか。しなければならんはずだという意味だ。上等兵殿は20人かか卑怯です。お前は随分言いにくいことをはっきり言ったから俺も言おう。お前はアホだ。お前のおふくろがお前の戦死のために流す涙だな。どんな気持ちの涙か考えることもできない青だ。今度の戦争で死ぬのは犬死にだよ。生きてはいつかお前にもそれが分かる気が来るだろう。死刑囚みたいだ。自分の穴から白い布が出たんです。あれは生きたかです。
命令も号令も徹底しないだろう。お前たちは自分自分でやるんだ。俺が言いたいことは二つだけだ。臆病になるな。どんなに怖がったって来るものが来るんだ。もう一つは決して諦めるな。勝敗のことではない、自分のことだ。危なかったら穴の中に仕込んでうちのことでも考えろ。女のことでもいいぞ。俺はそうするつもりだ。長井、はい。ふんどしの中の彼女は連れてきたから後ろになります。よし、抱いていろ。
いよいよと思ったら飛び出すからね。頼むから助けてください。もう分かったよ。悪なってんだ。関東軍を知らない。